はいどうも、さっくんです。投稿はちょっと1週間ぶりぐらいになっちゃいましたけども、今回は、のせ電5100を紹介しようと思うんですけども、その前にですね、ちょっとご挨拶がありまして、チャンネル登録者数がついに300人超えておりました。はい、本当にありがとうございます。なんかろくにね最近投稿できてなかったにもかかわらず、1週間に5人ぐらい増えてるのは見てたんですけども、ついに、300人超えることができました。ありがとうございます。はい、という、ちょっとご挨拶だったんですけども、それではちょっと本題に、行きたいと思います。今回作った編成はですね、ちょっとタイプになっちゃうんですけど、のせ電5100の、この前、阪神の、メンテナンス工場から改装されて、のせ電で2両ずつ活躍開始しました。5142と5124ですかね。向きとか多分一緒なのかな、違うのかな。向きによってね、これ電源ついてるとか自連とかあるんですけども、一応は5142と5124と呼びます。はい、とりあえずこっちがですね、阪急マルーンと、クリーム色の方5142ですね。このクリームなんですけども、最初グランプリホワイト塗りました。グランプリホワイトを塗ってまだツヤがついてない時に友達に見したら薄いと、写真まで添えられてね、だいぶ説明受けたんですけども、ツヤを、クリアをですね、大量に吹きつけて、光に当てるとこんだけ、テカリがわかるでしょうか。これぐらいの、ツヤをつけますと、ちょっとだけね、この若干ですけど実写に似たかなと思います。そして、気になる方いっぱいいるかと思うんですけども、乗務員扉の取っ手が逆です。はい、これは自分のミスです。これ正面とか、いろいろこれ投稿する前にツイッターに上げております。見たい方ツイッターへどうぞ。でちなみにこの編成はトレーラーにしています。モーター車はこっちの5124についてます。あくまでもこの出場階層前提で作っております。はい、そのままの流れで次5124へ行きましょう。これの5124にモーターを入れております。モーターはこれのモーターですね。19メートル用です。そしてこれ、ここでいらないクーラーでかさ上げしてちょうど車体の高さ、合うようにしております。ちなみにこれ塗装なんですけども、上の白がですね普通に、ミスターカラーの3で、下の青色がインディーブルーですねを、両方ともエアブラシで吹きつけてます。そして屋根なんですけども、筆で塗りました。これ筆で1回塗ってから、上から艶消しクリアを塗りました。そしたらですね、不自然なその筆の、筋とかなくなりまして、自然的な艶がない屋根に、変わりました。クーラーもこれはニュートラルグレーですね。この辺を塗っております。で正面
と見えるかわからないんですけども、これワイパーをつけております。ワイパーがですね、これなんと青座さんの、南海6000系3次車用パーツから持ってきております。意外とちょうど良かったです。で、正面のワンマンとか、あと階層度が書いてるところ、こちらがですね、ジオマトから出てるノセデン5100用の、シールを使っています。で、残念ながらそれには車紋が新しいタイプしか、入ってなかったんで、これは今貼り付けずタイプで出場しました。またいいパーツがあれば、購入して貼り付け、できたらしようと思います。これもクリア吹いちゃってるんで、これはとりあえずタイプで、完成ということです。実写通りここは、電源がついてる密着連結機ですね。で、床下はもう省略しました。何も、並べ替えもしていません。ノセデン5100完成したんですけども、続いて作っているのがですね、こちらの側面になります。こちらの側面は、毎度おなじみに南海電車を作っております。で、編成といっても形式がこれでほぼ決まってしまってるんですけど、6200系を作ろうと、今考えております。で、これが、中間車を作る予定の、側板になってます。で、これ本当は先頭車の側板なんですけど、ここの乗務員扉を、一旦切断して、で、このように、残しまして、こっちの先頭じゃない中間の側板に、取り付けて21メートル化を測ろうという考えです。これは、まだここまでしか進んでおりません。そして近鉄も、製作開始しました。こいつの顔です。チョッパーの顔です。こちらの顔で、3両編成の、2050系を作ろうと考えてます。これ裾がね丸いので、ここのモールドを落として P カッターで削ってから、曲げていこうと思ってます。これも、後日、制作動画しようと思っています。はい。そしてもう一個あります。これも作ってます。これは南海6000系です。こちらはですね、一回塗装剥離しまして、で、帯を塗装でちょっと再現しようかなと思っています。一応これで、試験的に帯の塗装をしてみようと思っています。はい、さらっと、説明しましたが、今後の予定はこんな感じになっております。なんとかノセデン、完成できたんで一安心しているところです。また加工紹介、できればやっていこうと思います。というわけで、今回は、ノセデン5100の完成と、これからまた製作を開始する車両の、紹介でした。